はい、こんにちは、クロウシです。今回は、デバステーションの、ブレイクスルーか、ブレイクスルーの防衛側をやっていこうと思います。それにショットガンじゃあれか。それに DMR、セルブストラーダー使ってみましょう。セルブストラーダー1916ですね。使っていきましょう。300スレッドか、どれだけ守りきてるかな。ちょっと怪しいな、かなり。なんかすげえ撃たれてるんだけど、何これ、あっち側の人車線通んのか、これやばいな。するとまあ人がチクチクしていくのが僕のお仕事なので、痛い。どこは誰だ、俺のことをずっと陰湿狙ってるやつは。やめろ、割とマジじゃん、あれ人数が。うわー、抜かれた、一緒。OK、 いや、取られてるやん、もうやばいな、これボコボコにされる可能性ある。おっとっとっと、帰ってんだこの人、やばいでしょ今の。てるこれ来るな、遅れた、まずい、うわー、やっちまった、タイミング合わんかった。わあ、相打ちになっちゃった。まあ10キルだからな、まあそこそこにキルはするけど、むしろこれで防衛できないってことは、これよりもっとキルする必要があるってことだから、もっとキルすることを心がけないとね。あかんな、あれは、あれはまずい、マジで。あっち方面大丈夫かな、一旦的に見えなくなったけど、あっちの人たちがちょっと邪魔だな、かなり。あそこのビヒダかなんとかしないとする必要はあるんだけどな、そううまくはいかないよねっていう。お、何に抜かれたんだ、起こせるな。なんかちょこちょこ近寄ってくるね、ここに。なんで近寄ってくるんだろう。よし、やっと一段落したね、詰めようか。基本的にね、このゲームはターン制なんで、あのこっちが詰めてない間、防衛してる間かは、まあ向こうが攻めてみたいな感じでやれてると結構勝ちやすいですね。まずい、そこは良くない。ほい、攻める力がないですね、武器として。無理、死ねる。ありがとうな、カバー今の。あれ、どこ、あっちか。まだ99カットなんだよな、なんか下にいるし。
ああ、かろうじさんおった。ほんと危ない状況としては。この武器じゃなかったらもうちょっとね、自分前に出れるんだけど、前に出れないんだよな、武器の都合上。いや出れるよ、別に出てもいいんだけどね、出ても意味ないんだよね、別に武器として。なんかしょうもない1キル取って終わりな気がする、出たら。結局ハンドガンとかに切り替えて、なんかそのままうだうだ死ぬ気がするわ。あんまやりたくないね。まあ苦肉の策っていうところだね、リアルなところ。危なっ。 OK、 頭を抜くだけの簡単なお仕事。まずい。 いやなんかあの人すごい、なんか動き怪しかったな。なんかなんだ今のピンが良くないのがすげえラブかったな今。なんか頭のブレ方がすごかった。ブレブレだったな。逃れた。見えなかった相手の位置。まあ悪くないけど。うわ、起こすのはやばくねえか、さすがに。起こせるんかい。逃げようか、せっかくだし。多分これ拠点効果の流れでしょ。拠点効果の流れだったら引いてもいいと思う。やばいこの人マジで。波動に近いし。だから良くないんだよね、あんまり。まあ実体験というか、いつも僕がやってることだから言うんだけど、あえて。あ、本当にね、上手い人はじゃフレアがあるとね、マジ一気に暴れるよ、マジで。やめた方がいい、だから絶対壊した方がいい、僕としては。うわー最悪、爆破手榴弾が飛んできた。破片手榴弾だった。オッケー。これあぶねえ。怪しになれた。怪しなかったけど。怪しになれた。なんていうのこの人。追い出していく。痛い、かなり痛いですけど、これあれ死体か、もぞもぞしてたから生きてんのかなと思ったけど死体か。すごいチャプターだから、ファーストステージで間を切れそう、これワンちゃん。
うん、オッケー。あと一人、あと一人、あと一人。倒せ、倒せ、倒せ。油断するな、油断するな。ちょっと待って、それはやばい。その姿勢はやばすぎる。あったー。すごい、チャプター1で盛り切った。40キル。よっしゃ。自分キルトップいただきました。ゲビア、リベス、セルブストラーダ、1916でいただきました。いや、これは結構完璧なあんまりとも言えたんじゃないかな。ちょっと、非常に良かったと思います。やっぱね、昨日上げた動画のね、ちょっと、後の試合だったんだけど、結構いい感じで良かったですね。まあ、さすがにちょっと、まあ、一拠点も取れないのは、どうかなと思うけど、まあ、結構いい感じだったと思います。はい、それでは、ご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。またね、バイバイ。